ぐらい交換しなかったお客さんいて、エンジンオイルって人間でいう血液みたいなもので、どんどん汚れてドロドロになっていくと人間の体だってね良くないじゃないですか。心筋梗塞とか病気につながったりするんで、車も一緒でオイルがドロドロになって汚れていってしまうとエンジンの保護性能が低下してしまったりとか、半年で酸化するって言われてるので、だいたい3000キロから5000キロ、それを超えていった時点で劣化するし、それを仮に超えてなくても半年で酸化してしまって効果というか性能が低下するって言われてます。2万キロぐらい交換してなかったお客さんいて、まだ走行距離5万キロぐらいしか走ってない車だったんですけど、もうエンジンからカタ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 落としちゃってねオイル交換したけど音は止まりませんでした。